次に補正予算の事業内容に含まれる町復興応援プロジェクトについてです。新型コロナウイルスの影響により外出自粛などを余儀なくされている中、町府の子どもたちの健やかな成長と学習を応援し、子育て家庭の負担軽減などを支援するため、対象となる世帯へ商品券を送付します。対象は0歳から中学校3年生以下の児童、児童育成手当の支給対象となる高校生とします。支援額は児童育成手当、就学援助、生活保護のいずれかの対象となる0歳から中学校3年生以下の児童、1人当たり1万円。児童育成手当の支給対象となる高校生、1人当たり1万円。それ以外の0歳から中学校3年生以下の児童、1人当たり5000円。商品券利用対象は、市内飲食店などでのテイクアウト商品の購入、市内書店での学習ドリルなどの購入とします。商品券利用可能店舗は、市内飲食店、または書店などです。詳細は商品券に同封の利用可能店舗一覧を参照してください。商品券利用期限はご覧の通りです。お問い合わせはご覧の窓口までどうぞ。次に特別定額給付金に関するお知らせです。感染拡大防止に関連して家計への支援を行うため、国による特別定額給付金が給付されます。対象は、令和2年4月27日を基準日として、住民基本台帳に記録されている方です。給付額は1人10万円で、住民基本台帳に記録されている方の属する世帯の世帯主への給付となります。申し込み方法は次の通りです。郵送申請は、市から対象者に郵送する申請書に振込先口座を記入し、振込先口座の確認書類と本人確認書類の写しとともに市へ郵送してください。なお、特別定額給付金の給付においては、配偶者などからの暴力を理由に避難している方で、事情により令和2年4月27日以前に現在お住まいの住所地に住民票を移すことができない方は、所定の手続きをしていただくと給付金を受け取ることができます。給付時期などの詳細は決まり次第市法・市ホームページなどでお知らせします。給付に関するお問い合わせは、特別定額給付金担当、電話 042-481-7319 番へどうぞ。続いて、新型コロナウイルス感染症の拡大を受けて、調布市の市民生活への支援についてです。児童手当を受給している方に対し、子育て世帯への臨時特別給付金を6月下旬に支給します。支給額は対象児童1人につき1万円です。なお、児童手当の所得制限限度額以上の方に対し、対象児童1人当たり月額5000円を支給する特例給付の受給者は対象外です。対象は今年の3月31日までに生まれた児童で、申請は不要。対象世帯にお知らせを順次送付します。児
児童手当口座の変更がある方、給付金の支給を辞退される方は届出が必要です。また公務員の方は勤務先から交付される申請書を居住する自治体へ提出してください。詳しくは子ども家庭課電話 042-481-7093 番までどうぞ。次に調布市の市内事業者への支援についてです。市内事業者を対象に特定金融機関への融資斡旋制度を拡充しました。対象要件を緩和したほか、当初3年間の利子、信用保証料の全額補助などを行います。受付は土曜、日曜、祝日を除く午前8時30分から午後5時15分です。申し込み、お問い合わせは産業労働支援センター電話 042-443-1217 番へ。申請は事前予約が必要ですのでご注意ください。そして市では新型コロナウイルス感染症の流行により影響を受けた、またはその恐れがある中小企業・小規模事業者を対象に相談窓口を設けています。窓口は調布市産業労働支援センター電話 042-443-1217 番、調布市商工会電話 042-485-2214 番までどうぞ。